ポップティーン TV ディッシュの匠です。2014年の抱負は2013年よりももっともっとスキルアップ、そして僕たちディッシュの1段2段とどんどん階段を上っていきたいと思います。ポップティーン TV をご覧の皆さん、僕たちディッシュをこれからも応援よろしくお願いします。